日は落ちた。貴様の命も没する時だ。出よう。はい上がってきた。俺はこの瞬間に対する心の準備はしてきた。だがやはりどす黒い気分になるぜ。汗が吹き出す。あの野郎があんなにいい気になってピンピンと生きてることによ。ジョースター卿の愛を血染めの裏切りで返した男、あいつ、あいつだけはとうとう会えたな。ヘイベイビー、そんな不安定なところで戦う気か。降りてこい。この腹の傷を癒せば徐々につけられた負傷は全て完治する。来い、まじないし、貴様の命でこの傷の勲章を消毒してくれよ。貴様、一体何人の命をその傷のために吸い取った。お前は今まで食ったパンの枚数を覚えているのか。ディオー波紋呼吸法だと。へーへー、服なら看板が。この俺のためにファンファーレでも吹いてるのが似合っているぞ。無理だ、2対1では勝てん。この腕に血液さえ通えば。通ったらどうなる。呼吸法で少しは傷を癒せる。なんとかこの腕を溶かす方法はないか。テペリのおっさんよ、溶かせばいいんだな、その凍った腕をよ。の、何をする気だ。これならどうだ。スピードワゴン君、極寒地に住む奴らはよ、凍傷にかかった時アザラシの体内に入って治していたぜ。スピードワゴン君ってやつは。俺はよ、あんたやジョースターさんの足手まといになるためについてきたんじゃねえぜ。わしは君を軽んじておった。いざという時逃げ出す男だと。すまなかった。礼は戦いが終わって生き延びてから言えってんだ。は、早く傷を癒し戦う状態にせねば。俺の氷の火傷の痛みも忘れてしまうほどの戦慄。ジョーサーさんの195センチの体が小さく見えるほどのビッグサーベル、得体の知れぬ黒髪、それにあの二人の面構え、何かを秘めている。多くの人間を見てきた俺にはその圧倒的な何かを感じる。圧倒的な怨念だ。怨念だけが増大してる。ディオは英雄を魔物に変えた。勝てるのか、この凄まじい猛獣に。左手に溜める炎の波紋、スカーレットオーバードライブ。なんと忘れていた、ジョースターさんにも背負っているものがある。亡き父への思いと未来への希望が、俺たちの希望が。なんだ両腕を後ろへ回していると。どっちの腕で攻撃してくる。それとも足か。意外、それは髪の毛。断末魔の一瞬、ジョジョの精神内に潜む爆発力がとてつもない冒険を生んだ。普通の人間は追い詰められ息が苦しければ水面に出ようとばかり考える。だがジョジョは違った。逆に、なんとさらに湖底へ潜った。なんだこいつ。何、ダニーがおもちゃの鉄砲を加えて離さない。それは無理やり引き離そうとするからだよ。逆に考えるんだ、あげちゃってもいいさと。刻むぞ、血液のビート。こいつ水中での戦いが不利になったのは貴様の方だ。たやすいぞ、アモンが水中を伝わるのは水中のための。